台風14号の接近に備え、福岡県は今日午前9時、災害対策本部を設置しました。福岡県の服部知事は、被害が発生した場合の災害応急対応や土砂崩れなどの災害復旧に全力で取り組むよう指示しました。何より第一に自らと、そしてご家族、大切な方の命を守る行動をとってください。今回、福岡県と佐賀県は台風が接近する前に災害救助法を適用しました。